おお。それもいい。あ、いい。おお、これなんかもういい感じ。あ、でも綺麗だね。木がいい。まあね、行ってよかったですよ。いい感じにこのブロックなんですけど、間に取ってあってバランス取ってる。こういうのね、こういうのピッて入れてこなんかでも安定しましたね。さっき。起きるの。ここまでがなんかいつも長いっていうか大変ですよね。なんでしょうね。やっぱりある程度時間がかかりますね。炭になっていくのかな。炭化していい炭になるってこと。